こんにちは、Fスタの丸山です。今回ですね、ついに日本でも公開されました、クリストファー・ノーラン監督最新作のオッペンハイマーでございます。はい、で今回はね、ネタバレなしレビューでございます。今回僕ね、完全なゼロ知識で行ってきました。まあ予告見たぐらい、やっぱりすごかったなという作品でございましたね。でネタバレありへんね、また後日にあげようと思うんですけど、もう一回見てきます。明日 IMAX の回のねチケットを取ったんで、それを見た上でまた話そうと思ってますんで、ちょっとね今回の話す内容とちょっと変わってくるかもしんないんですけど、まあそこはね、どう心境が変わったのかっていうところもまあ話せれば面白い、レビューになるのかなと思ったりしてますんで、それはまた後日お待ちくださいというところでございます。はい、でどうでした？みんなね、これは特にどこに、生まれた人かによっても感じ方が変わってくる映画かなと思いますんで、僕が感じられなかった部分もあると思うんで、そういうところもねコメント欄で教えてもらえるとね、かなり勉強になるんでありがたいです。というところでね、じゃあ早速ネタバレなしレビューやっていこうと思います。それじゃあやっていきましょう。まずね、このチャンネルでノーラン作品語るの初めてなんで、そのあたりについてちょっと話していこうと思うんですけども、僕はねクリストファー・ノーラン、好きな監督でございまして、やっぱ僕の人生をちょっとね洗脳変更させた監督だなという、思いは持ってますね。ダークナイトをね10代の頃に見て、あ、これは映画もっと見た方がいいかなと思ったのが一つと、あとインターステラーですね、あれを IMAX で当時見まして、あ、もっと映画を映画館で見ないとやっぱダメだなと思ったっていうね、この貴重な映画体験ってものを2回させてくれた監督でして、そういうところを考えると僕が今映像制作に携わってるってところにもやっぱ影響を与えてるのかなと思ったりします。あともう一つ、原爆の父というね、オッペンハイマーの人物、人間を描いた作品になってますんで、僕が思うね原爆っていうところにも、話した方がいいかなと思うんですけど、僕は神奈川の人間でして、なので本当に学校で習ったぐらいのレベルではあります。高校の時に修学旅行で長崎に行きまして、そこでね原爆資料館に、行かせていただいて、かなり衝撃的な、なんだろう、展示物というかね、焼けても変形してる時計だったりね、そういったものが展示されてるんですけど、実際にこういうことがあったと、もう何でしょう、まあ無差別というかもう無慈悲なものがこの世にあったんだっていうのが、かなり身に染みて感じたっていうのは1回長崎でありましたね。なので多分その現地の人、まあ、広島長崎の人よりかは、やっぱその感度というか思ってるものっていうのはやっぱその現地の人に比べては弱いかなと思ってはいますね。まあ肌で感じた部分は、一度あるという程度かなという印象ですね。そして今回、やっと公開されたオッペンハイマーというところで、いやー、まあ本当にまごうことなき傑作なんじゃないかなと思います。ここまでねノーラン好きで見てきて、ノーランで一番好きなのはって言われると、インターステラーだったんですけど、これはオッペンハイマーかなという感じですね。これダントツで面白かった、面白いというかダントツで、傑作なんじゃないかなと思います。結構ね気迫を感じましたね。なんか今までにないノーランの執念みたいなものもねかなり感じる映画になっておりましたね。まあいろいろね映画的なテクニックとか、ギミックも使ってたりするんですけど、なんかそれ以上にこの気迫を感じるような演出っていうのがいろんなところにあって、今回はかなり魂削って作ってきたなというところを思ったというところですね。ただそれでいて原爆っていうよりもオッペンハイマーっていう人物をもう緻密に描いた作品だったなというところですね。真摯な視線というかかなりフラットに描いてる点というのが、僕としては好感持ってたポイントでございました。なので、まあ、原爆に関する、結構むごいシーンっていうのはあるにはあるんですけども、軽い気持ちで扱ってないし、まあ、重圧というか責任という面でちゃんとその辺を描いてるんでね、そのあたりはやっぱねさすがだなという印象でございます。はい、そしてやっぱこの映画なんといっても3時間あるんですけど、まあ特に今作ね編集がえげつなくて、まあ奇をてらったことはしてる、いつものまあ時系列シャッフルみたいなところっていうのもあるんですけど、映画への興味持続を3時間させなきゃいけないからね今作、っていうところでかなりその興味持続させる、飽きさせないっていう工夫がめちゃくちゃされてまして、編集の面でね、それが、今まであった時系列シャッフルをやってる作品
とかなり違うのかなっていうイメージですね。その連動がめちゃめちゃ増してるっていうところ、編集のテンポ感、話の進み方、あと会話量っていうのも、もうとんでもない量です今回。まあ下手したら90分ぐらいの映画のテンポ感で進んでいきますね。はい、それを3時間でやる挑戦的な作品でございます。スピード感すごくあるんですけど、まあ大事なシーンにしていくところだったり、モンタージュ、その何でしょうな、ダイジェストに見せるようなところだったりで、編集のテンポ感をちょっと変えたりしてて、そこのね、編集でのテンポの生み出し方のテクニックっていうのがめちゃくちゃ気持ちよくて、まあその面でね、今回すごい進化してたんじゃないかなと思いましたね。足していく演出みたいなところもあれば、まあ逆にね、引く演出っていうのもあって、一番大事なね、シーンがあるんですけど、そこでね、引く演出をしてて、もういろんなものを引いていく、まあ音さえも引くんですけど、そこの演出はね、ノーラン作品の中で一番引き迫る、気迫のある緊張感のある、シーンだったんじゃないかなと思います。これはすごかったですね。あと今回ね、音楽がすごいですね。やっぱ今回音楽はね、ルドウィグ・ゴランソンがやっておりまして、いやこの人えぐいっす。僕としてはやっぱマンダロリアンの印象がすごく強くて、まあブラックパンサー、あとはクリードもやってたっけな、どうだったかな、はい、っていうところなんですけど、やっぱこの人、僕の印象としては印象に残るメロディーを作る人だなというところで、マンダロリアンのあのテーマとかね、めちゃくちゃその印象に残るし、だから結構メロディアスな人なのかなっていう印象だったんですけど、今回は音楽っていうよりも音響っていうね、音響効果っていうところに、かなり特化してた、より映画を盛り上げるため、映画のための音楽装置としてあるというイメージですかね、どちらかというと、はい、っていうところで、あ、また面白い一面見れたなというね、ところでございました。音楽素晴らしいです。で、今回ね、僕ゼロ知識で言ってきました。完全にゼロ、何の情報も入れてない。話自体、映画自体は乗れました、乗れたというか楽しめました。なんなら傑作だなと思ってるぐらい良かったんですけど、やっぱ細かいその物理のワードですかね、公式っていうところがなんとなく雰囲気で察するしかないなってところはやっぱりあったんで、まあいろんな YouTuber の人紹介してますけど、 NHK の映像の世紀っていう、ドキュメンタリー番組があるんですけど、それのね、オッペンハイマーの回、これも、昨日の夜見まして、時系列でオッペンハイマー、あとは原爆っていうものがどういった経緯で作られたのかっていうのが、時系列なんで、しかもテレビでやったもんだからね、かなり分かりやすく解説してくれてます。これは本当におすすめですね。もう一個そのドキュメントがありまして、フランケンシュタインの誘惑っていうね、番組なんですけども、これのね、テラーの回があるんですね。水爆の父と言われたテラーの回ですね。これも今作に絡んでくる部分があると思うので、時間ある人はこっちのね、フランケンシュタインの誘惑の方も見てもらえると、いいかなと思います。で、これどっちもね、 NHK オンデマンドっていうね、NHK のサブスクに配信されてるんですけど、どっちも単品で買えるんで、1本220円で、レンタルできるんでね、そんぐらいの値段だったら見てもいいんじゃないってめちゃめちゃ思います。おすすめですね。で、今作、まあ、科学者の映画だというところがあると思うんですけど、もうちょっと噛み砕くと、僕はね、クリエイターとしての映画、クリエイターとしてどうあるべきかっていう映画に、見えたなというところですね。どういう信念を持って、どういう倫理観を持って、活動をしていくべきなのか、何を作っていくべきなのかっていうところの側面も、ノーランはやっぱクリエイターだから、そういう面で伝えたいメッセージというところもあったんじゃないのかなという印象でございます。いや、ここからね、もう一回見てどう感想が変わるのか、すごく楽しみなところなんですけども、ね、皆さんの感想もね、コメント欄でいただけますと、めちゃくちゃ幸いでございます。というところで、よければ高評価、チャンネル登録お願いいたします。それじゃあまた。